効果もありながら、まあ、ちょっとチークをうまく使って、見直し一つしたいと思います。あとアイシャドウですね、入れ方の違いで使い方アップデートしたいと思います。あと最後に眉ですね、ちょっと形をもう少し見直したいと思います。セイドヘアメイクアップアーティストの斉藤由紀子です。今日は、社員でもある古賀さんに来ていただきまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。古賀さんのメイク見直したいポイントは、はい、マリオネットラインが気になるって書いてありましたよ ね、はい、ちょっとたるみが気になり始めて、うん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 、でここにちょっと影ができちゃうので、うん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 、まあ、それをどうやってコンシーラーでちょっと目立たなくするかなっていうのは、うんうん、はい、気になってます。じゃあ口元のちょっと影ですかね、はいはい。でいつもコンシーラー使ってるってことですか？あ、そうですね、うん、ちょっとこうこの辺とかにこういう風に入れてます。ちょっとこう、はい、上がりラインで、上がりラインで入れてます。すごい、うん、なるほどなるほど。あとアイメイクは、はい、結構定番のブラウン系にしがちということで、はい、なかなかアップデートできないみたいな。そうですね、はい、今も入れてますけど、うんうんうん、職場に行く時もお出かけする時も同じ色になっちゃって、結局自分の印象変えられないとかが、あ、はい、あの悩みです。なるほどなるほど、うん、じゃあその一色をずっと使ってるってわけじゃなくて、まあ、一色二色あるんですけど、うんうんうん、結構同じ系統で、あの、うん、ピンクとかだと腫れぼったくなるなとか思って使ったことがなかったり、昔は何ですかね、パープルとか使ってたんですけど、なんかうまく入れられないなとか、ちょっと血色悪くなってしまうなとかで、うんうんうん、はい、あんまり使ってないです。はい、でもなんか同じアイシャドウでも入れ方ちょっと変えるだけでもいいかもしれないですね。確かに、はい、シェーディングの入れ方がわからないというのがありましたけど、そうですね、うん、使いたかったシェーディング、そうですね、使ったらどうなるんだろうっていう風に、この辺にはちょっと入れるんですけれども、やっぱり眉から、はい、ノーズシャドウ的には入れるんですけど、うんうんうん、それ以外にこう、まあ、使い方とかわからなくて、使った方がいいのか使わなくてもいいのかからわからないって感じです。なるほど。眉は何か悩みありますか？そうですね、うん、なんか自分なりにやっているので、うん、これは正しいかというのちょっとわからないっていうのと、あと左右差が出ちゃうかもなっていうふうにはいつも思ってます。で揃いました、整いました。古賀さんの場合はちょっとシェーディングね使ってみたいということだったんですが、シェーディング効果もありながら、まあ、ちょっとチークをうまく使って、見直し一つしたいと思います。あとアイシャドウですね、いつもマンネリするっていうことだったので、ちょっと入れ方の違いで、目元のアイシャドウの使い方アップデートしたいと思います。あと最後に眉ですね、ちょっとすごくちょっと長く感じるので、ちょっと形をもう少し古賀さんに合った形を見直したいと思います。チークとアイシャドウとアイブロウの見直しをすることで、目線が上に行くことでマリオネットラインが気にならなくなると思います。まずチークですね、こういったスキントーンの延長線上みたいなコーラルカラーのお色をちょっと幅広に入れてあげて、面長に見える顔立ちを調整していきたいと思います。こちらちょっとブラシに取っていただいて、まあ、ちょっと鼻先と耳の付け根の大体半分ぐらい、今のチークの起点でいいと思うんですけど、はい、もう少し横広に、うんうんうん、そして、範囲を広め、もうちょっと範囲を広く、でそうすることで肌の面積がすごく少なくなってくるので、軽く血色感のあるシェーディングぐらいの効果が出ると思うので、ね、こういった色をブラシでふんわりと少し広げてあげるのがすごく、うん、思ったより広いなって、そうなんです、はい、そうなんです、うん、思ったより広く入れても大丈夫、うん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 、反対側もですね、同じようにちょっと横広楕円ぐらいかな、うん、目指してもらって、うん、割とね範囲を広く入れることによって、うん、肌色の面積をちょっと少なくして、まあ、小顔効果にもなるので、もっと狭く直線的に入れちゃってました。あ、うん、シュシュシュみたいな感じですね。ね、うん、でこの春は結構こうチークがメインのメイクみたいなルックが結構出てきているので、ちょっとチークを入れてあげるとちょっとこう、うん、今年の春っぽくなるので。うん、で続いてアイシャドウだ。まあ、ブラウンのパレットなんですけど、はい、ちょうどミディアムカラーぐらいかな。はい、うんうん、下まぶた
の重心をもう少し出してあげると、うんうん、すごく顔のバランスが整うのと、はい、ちょっといつもの入れ方と少し違ってくると思うので、うんうん、ちょっとこう筆とかでちょっと一線入れてあげると、はい、今までとまた違った入れ方になると思うので、目尻側の下をちょっと影色作ってあげることで目自体の立体感がすごく、うんうん、目から下のこの距離をちょっと、はい、あの短くするような感じにもなるの で、 で結構ね今幅広めに入れてあげた方がより今っぽくなるので、うんうん、でちょっとこういった輝き感のあるものを使ってあげると、はい、重くならずこう透明感がありながらも立体感が出るのでおすすめですね。ちょっとつなぎとして上まぶたにも少し際に入れておきますね、はい、あの真ん中あたりにボリュームを持ってくるか、まあ、際の方にボリュームを持ってくるかいつも迷っちゃって、うん、はい、質問が高度ですねさすが弊社の社員。そうですね、多分小賀さんの場合は、うん、割とこのまぶたの立体があるタイプなので、うん、真ん中に持ってきてしまうと丸みを強調してよりちょっと重たく見えてしまうので、うんうんうん、多分目尻側にちょっと重心持ってきてあげた方がすっきり見えると思います、うんうんうん、はい、なので上まぶたも下まぶたもちょっと目尻ポイントにしてあげるのがすごく、はい、うん、で目頭の方にはちょっと薄めのピンクのね、はい、うん、ちょっとパールをプラス追加していきましょう、はい、目頭側にちょっと明るめのパールをね入れていきます。で先ほどちょっと濃いめの色を目尻側につけて、目頭側はちょっと明るめのパールのグラデーションでしてあげるとすごくいいと思います、はい、で続いて眉ですね。眉山の位置が、少しねあの中央にあるんですけど、もうちょっと白目の直上ここら辺に眉山があるというので、うん、少し外側に眉山をずらしてあげた方がお顔立ちに合ってるかなと思います、はい、眉尻が少し長くて細いのであまりカーブアーチを強くしない方がきつく見えないというか、うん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 、まず右眉はもうちょっと外側この辺に眉山があるとよくって、で眉山の下にちょっと太さがなかったのでここら辺ですね、眉山の下、うん、ここら辺にちょっと追加してもらって、眉山までは同じぐらいの太さで眉頭からいくようにしてもらう、はい、うん、でちょっとねアウトラインはちょっとスクリューブラシで動かしていきますね。ちょっと太さも出してあげると自然だと思います、うん、はいはい、でこちら側も眉山の下を埋めてもらって、眉頭の上もちょっと埋めてもらって、ちょっと眉の角度をちょっと柔らかくしますね、うんうん、ここの上唇の山から、うん、はい、唇のところのラインが少しこう、うん、コンケーブしてますよね、うんうんうん、ここだけ少しちょっとふっくらと描いてあげて、ちょっと口角がちょっとこう上がって見えるように、うんうん、描いてあげるといいかもしれないですね。なんか若返りました。若返りました。若見え若見え、うん。まずチークはどうですか。そうですね。かなり広くやっぱり入ってて、うん、こんなに入れていいんだってびっくりしました。うん、なるほど。うん、あとね、アイシャドウ、はい、下まぶた。そうですね。うんうん、あの目が大きく見えます、ねうん。眉毛か。あ、そうですね。眉毛優しくなりましたね。あ、確かに確かに。うん、あとリップラインをちょっと直したぐらいかな、はい、うんうんうん、というわけで見直し成功です。ありがとうございます。ありがとうございます。